これはサンリオのファッションリングジュエルクリアというシリーズのガチャガチャになるんですけれども、昨日両親と一緒にくら寿司に行った時にそこに置いてあるガチャガチャでやりました。このクリア感伝わりますか？すごい可愛くて質感がプニプニしてそうなんですけど硬いです。屈託のない顔がジュエルクリアになってる感じがすごく可愛くって、全部で6種類あるんですけど1回でコンプリートならず、ケロケロケロッピが実はもう1匹います。母からは6回で終わりねって言われてガチャガチャをしたんですけど、もう1匹実は一番好きなポチャッコをどうしても取ってコンプリートしたいので、今からリベンジに行っていきたいと思います。では結果発表をしたいと思います。1000円お支払いして5回ガチャガチャをしたんですけど、第1匹目じゃじゃん、タキシードサムでした。タキシードサムがなんと2回も出てきてしまって3匹目になります。続いてハンギョドンも2匹出てしまいました。これも昨日出ているので3匹目のハンギョドンになります。お仕事で一緒に働いてる人がハンギョドン大好きなんで1個あげようかなと思います。かわいい。ハンギョドンのこのクリアはめちゃくちゃ綺麗なんですよね。ということで3ハンギョドンでした。そしてなんとラスト1個がケロケロケロッピでした。実は昨日2ケロッピ引いているので3ケロッピになってしまいました。つむつむだったらこれ3つ倒せてるやつですね。ということでこれらは引いたことがバレないように自分のバッグにしまっておこうと思います。本当は引き当てたかったのがこのポチャッコになるんですけど敗北です。
もあれ本気だったらしいよ。ユーネクストに入ってた。ユーネクストに入れる。